スタイルマートです。今こちらの映っている Galaxy Note 8ですが、スタイルマートでバッテリー交換できるようになりました。購入から2年以上経っているスマートフォンはバッテリー交換を推奨しております。 Galaxy のバッテリー交換は当日中に完了します。津市鈴鹿市に3店舗ございますので、お近くの店舗をご利用ください。ご来店お待ちしております。